貯金って言ってさ、うん、1万円以下の、貯金は金は労働組合金庫に入れるなってそれが溜まってるんだ。それがね、辞めた時にね、100万ぐらいあったんだな。結構なもんだね。あと保険屋なんかの払い戻し金やなんかもみんな入るから。そんなのがある。うん、でそれで100万ぐらい、これだけは俺がもらうっつって、あとは俺だから母やんから一切お金もらってない。すごいね。でもね、年取ったらね、年間50万もね、遊び銭があれば十分だよ。生活費入れるじゃん、どうしても。いやいや、その生活費以外で、以外で50万もあればね、もういろんなとこ遊んであるけど俺だから1月と5月も東京来て相撲見に来てるんだよね。そうなの、うん、相撲見に来てるの、うん、すごいじゃん。いまだに大学のシュートを付き合う。八王子のシュート。うわ、去年はだから先輩方と岡山の方もあったりして。ああ。でもね、50万、年間50万あればお釣り来るって。50万のお釣り来る。タバコ吸わないけどな。タバコ吸わないです。酒はちょっとしか飲まないでしょ。ちょっとじゃないですね。そっか、すみません。普段分かんないけどさ。俺ね、大体年間60万。でしょ？いや、これで足りるの？足りる。十分だってお釣り来るって。だって、あと何日か、だって、自分の。ああ、そっか、自分の小遣いしかないの。小遣いしかないの。生活費なんてねえわ。生活費一切ないの。自分で自由に使うことなのかね。携帯の料金とかそういうの全然関係ないからさ。あ、そういうのは全部奥さん出してくれるの。そうそう、奥さん出してくれるんだよ。俺の年金から出してくれるんだよ。奥さん出してくれるんだよ。俺も分かりますとか。それで言うと悪いんだ。そうだよ。俺の年金から出してるんだよ。うちもそうだよ。俺もさ、おぜガイドとスキーのインストラクターで年間60万ぐらい稼ぐんだよ。それさ、全部さ、土日祭日有給休暇使ってさ、やってんだよ。すごいでさ、これだけ自分のさ、身をボロボロにしてさ稼いでさ、みんな旅行に嫁さん連れてやってさ、俺の年金はみんな使われちゃってさ一切俺小遣いもらってないもん。60過ぎてるから、そうでしょ、小遣いなし。そう、俺も退職してから一切もらってない。自分の稼い俺も全部小遣い制だから、毎月でもいいからいいからもらえないよ、やれ。でも渡して、でも渡してちょっと2万その分くれるのか。俺にはさ、いくらでもくれるって言うけどさ、俺は58歳で辞めたけど、そういう約束で辞めたんだから俺はもういらないって言って。すごい、すごい。今回も行くんだらお金やろうとかっていらないって言って。そう、俺もらってきたけどさ、足りるわけねえじゃん、こっちが普通のこっちがじゃさ。どっちが近いな、佐藤君と岩井と。佐藤君近い。竹内が一番近い。ああ、それそうだね。高崎からの。で、新幹線の見たら、新幹線の時間って佐藤君近いみたいに聞いたら。ね、近い。どっちかと近いみたい、新潟と近いみたい。